お指図春秋誠の形。誠の心というはちょっとには弱いように皆思う。なれど誠より固き長きものはない。私事をお許しいただきたい。底冷えのする夜、台所で物音がするので行ってみると、パジャマ姿の父が手鍋をガスコンロで温めている。私は驚いて、何やってるんですかと角のある声を出した。手鍋の中身のことではなく、風邪をひくだけで命取りと言われていた父の病状を思い、気がささくれたのである。父は教会に住み込んでいるおばちゃんが風邪をひいて伏せっているので、卵酒を作って持っていくのだと言った。そして手鍋をかき混ぜながら、この中に何が入っているかわかるかと言った。私は酒と卵とそれから砂糖と答えると、あと一つと聞く。さあと生返事をすると、父は誠が入ってやるとにんまり笑って、やっと振り向いた。あとはしますからと言って追い立てるように寝かせた。寝室の明かりを消そうとすると、父は寝床の中から、誠はみんな形を持っている、形のない誠はないとまた笑ったような顔をした。私は黙ってうなずいて明かりを消した。それから長くはなかった。今夜しんしんと冷気が行き渡り、もう師走だというのにやり残したことばかりを心に積もらせながら、私は15年近くも前のあのガスコンロの青い火を思っている。